羽田場川は兵庫県南東部を流れる二級水系向こう川の支流。向こう川の支流としては最大である。本校では上流である天皇川と合わせての記述としている。源流は大阪府の瀬町にある三山の中原、標高約600メートル付近にあり、上流域での名称は天皇川と称される。ちなみに、付近の天皇峠は、 加古川水系市の山川支流との分水会である。川はそこから南西に向かって下り、不県境をまたぎは多摩川となる。途中、標高約400メートルの丹波笹山市の加古坊温泉を抜け、山間の後川では、いくつかの支流と合流し、次第に水量を増してゆく。三田市の渓谷、農村地帯を湾曲し、宝塚市、神戸市を流れ向こう側に流入する。なお、 はず川と合流するエリアで1919 19年、神戸市が開発したダム湖となり、神戸水道を通じて、神戸市の水道水にもなっている。また、仙外ダムから向こう側に合流する部分の川の、名称は、はず川ではなくこの跳ねた場川となる。川の長さは、上流部の天皇川が3716メートル、続く跳ねた場川が32354メートルで、 流路総延長としては、約3 6トルで向こう側及びその45に及ぶ支流、小支線の中で最大であり、高低差に関しても、天皇川源流から川口となる神戸式宅道場の標高約1 4 0ル地点までは、約4 7 0ルとなり、これは本流の向こう側より勾配が大きい。上流では、国の特別天然記念物である大山小魚が、 多数生息しているのが知られており、アユやテナガエビなども生息している。また多種多様な植物が周辺に自生もしており、夏前には多くのホタルも舞う大変生物性の豊かな河川である。向川。ありがとうございます。